アムールチャンネルです。アムールチャンネルは宇宙から地球に移住してきた皆様の3次元の世界がより良くなるようにということで、各界のレジェンドをお迎えしてお送りしております。今日は目覚めに導いてくれるラッパーの私実は結構何年も前からファンだったので緊張してますなんか最近ちょっとね、はい、バズってるから、はい、もはや顔見た時にあーっと思ってる人がもうありがたいことに結構いらっしゃるかと思うんですけど、はい、バンされるかもしれないけど陰謀論じゃんで、はい、それはグループ名で、そうですね、はい、今日は R タイプさんお時間をいただきました。はい、陰謀論者というグループでラップを歌っています。 R タイプと言います。よろしくお願いします。めっちゃ緊張するあれ芸能人に会ったみたいな感じ。今ね来た時もね本物が来たっておっしゃってた。そうなの。なんか結構うちの番組は結構どんこにしさんとか、はい、まあ、なんかお友達でも有名な人たくさんいるんですけど、はい、なんかラップ業界の人って初めてで、はい、でなんかあんなあからさまにこう、はい、何みんなを揺すぶっちゃっていいのかっていうぐらいの歌詞じゃないですか。そうです ね、はい、タイトルがケムトレイルとかさ、そうですね、えまんまみたいななんか僕たちもそのチャートに入った時って題名と歌詞名しか載らないので、だからこの題名のところにみんなに検索してほしいワードをなるべく入れるようにしているので、そのまま直の題名にしてます。うちの番組見てる人はだいたいうすらぼんやり気づいてるけど、はい、うすらぼんやりとか言っちゃいけない、はっきり気づいてる人と、あとはちょっと気づいてるけどこれ以上掘り下げようかどうしようかっていう人とかが結構たくさんいらっしゃるかなと思うんですけど、はい、掘り下げるも何も歌詞の中に歴史から何から全部変えちゃってますよね。そうですね、曲によってテーマがあるんですけど、うん、まあ、最近今バズってる「ジャパンジャパン」っていう曲があるんですけど、めっちゃウケたあれ。ジャパンのジャパンでこのままじゃがんな史実の扉、鍵が開かんな嘘の歴史、この国を愛せない大和の魂を呼び起こせ。こちらはそうですね、日本の歴史教育っていうのが、まあ、嘘を教えてるので、うん、やっぱりそのこの国を愛そうと思っても嘘の歴史を教えられた上でこの国を愛すのはすごい難しいと思うんですよね。なので正しい歴史認識、まずそこから始めて本当の意味で日本人として日本を愛しましょうっていう意味で、今「ジャパンジャパン」という曲をミュージックビデオも YouTube にありますので、なんか MV ランキングで、はい、先日ですね、日本のヒップホップランキングで1位になりました。すごいよね。でもあれ本当に素晴らしく映像もよくできてて、ありがとうございます。なんか曲にマッチしててすごい良かった。一応ね、その明治維新っていうのが日本がこう変わる大きなきっかけになったと思うんですよ、いろんな意味で。なので、まあそこら辺の時代背景をまあちょっと表現したいなと思って、衣装とかも、まあ、明治時代を意識した衣装になってます。なるほどね。よく勉強されましたね、あれだけ。いや勉強本当に嫌いだったんですけど、やっぱりちょっと見た目で判断しちゃいけないけどいやそうですよ、歴史とか好きじゃなさそうなの、もう大嫌いです。勉強ってものが本当に大嫌いだったしもっと言ったら政治とか全く興味がなかったし、だから本当にこの何年間かですよね、もういよいよちょっと僕レベルの人間も声上げないと、いやもういよいよやばいよねっていう風に感じてしまったので、そこからはそういった活動に切り替えてやらせていただいてます、なんか多分ね、政治的活動でもいいし、食からでもいいし、はい、例えば身につけるね、こういうもの朝がいいとかさ、洋服からでもいいし、うん、いろんな切り口から日本のことを知る機会って本当はたくさんあるんですけど、はい、やっぱりなかなかねちょっと気づきにくいように惑わされて、特にこの4年間は日本人はだいぶ日本人の調和の、ね、精神が悪い方に出て、はい、そうなんですよ、ね、奥ゆかしさとかね、言わないことが美徳とかね、そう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 、あれね、よくないですよ ね、あれ本当によくない、そうなの、だから、まあ、なんか悪い日本人の良さが悪い風に出た結果、うん、もうこのまんまだと
5月大丈夫かみたいな。そうです、5月かなりね、うん、その日本のその、ね、悪しき風習というか、うん、その野球と宗教と政治の話はしないみたいな ね、これ自体が、まあ、政策だってことにまず気づいてほしいんですよね。だから 3S 政策って一回みんなググってみてって感じだけど、やっぱ我々もそういうのずっとこう直では言わずにいろんな人を招いて、はい、あのそういういろんな切り口からそこにたどり着けるようにっていうちょっと遠回りな方法でやってきたりとか、あとは政治の活動に参加したりとかしたけど、はい、やっぱり本当に人間って難しいもんですね、はい、だから本当に参加することが大事で、それをやっぱり動きにしていくっていうのが大事だと思うんですよね。そこからしか始まらないし、結局ずっとなーなーになってきちゃって声を上げなかった結果っていうのが今だから、もしかしたら私たちみたいなのは5月にね、テドロス長官が、はい、パンデミックって言った瞬間に、はい、逮捕案件かもしれないわけですね。いや本当にそうですもうめっちゃ笑っちゃうもん。本当にあれも危険で、危険かっていうと、結局何をもってパンデミックかとか、どこのラインにいたらパンデミックかっていうことが明言されてなくて、でそのまま話が進んじゃってるから、結局向こうがパンデミックだ、ね、WHO はパンデミックだって言ったらもうパンデミックっていう状況になっちゃうわけで、いやこれは非常にまずいですね。我々なんかたまたまその震災のボランティアの関係で地方に引っ込んじゃったんですけど、もともとは東京が地元なので、はい、都心の方がちょっと難しいですよね。これから生きるのがなんかちょっと、まあおそらく不都合なことっていうのがだんだん増えてくると思うし、うん、そのいわゆるそのワクチンパスポートとか、うん、まあ、そういうのが出てた時に、うん、例えばですけど公共機関が使えないとか、そうそうそう、ね、お買い物はこの店ではできないとか、まあ、そういったことが出てくる可能性があるので、だから僕は今すごい言ってるのは、こちら側で気づいてる方のコミュニティをより広げていきましょうと。大必要、はい、で例えば信用ができるお医者さんとか、信用ができる野菜を作ってる方とか、うん、なんかそういった方ともうここでつながっていってライフラインをつないでいかないと、結局国から与えられたものしか食べれない、飲めない、生活できないってなっちゃうと、やっぱりがんじがらめなんで、はい、民間レベルのつながりが非常に大事だと思いますね。本当にこれでもまだ聞いてくださる人が、うちの番組3万人ぐらい登録してくださってますけど、はい、最初の頃なんかね、本当に陰謀論じゃん、はいね、本当に陰謀論って感じで、でもね、そういう思いも嫌な思いもっていうか、いやもう嫌な思いばっかりですよ、ね、ですよね。はっきり言ってヒップホップの業界からも多分嫌われましたし、でラッパーでもなんかこうザ・ラッパーっていうと、例えばですけど、まあ、汚い言葉を使っちゃうんですけど、とか、うん、そういう言葉をよく使うんですよ、多用するんですよ、うん、俺たちは何にも縛られないみたいな歌詞が多いんですけど、みんなワクチン打ってるんですよ、だからそれ違うんだけどなってやっぱ思っちゃうんですけど、まあ、やっぱり打っちゃった人にはそれが正義だったりするから、そうなんだよね。だからそうなの、結局起きてることが一個なんだけど、その人の感性によってもうなんか変わっちゃうじゃない。そうです、ね、正義も受け取り方も、これね、なかなか人間社会の難しさなんですよ。そうですね、そう、でそうすると結局戦いと分断になっちゃうんだよね、はい、なんか言い方がすごく難しくて、私たちが言ってる話が合ってるからみんな聞いて知ってってあんまりやりすぎると、うん、やっぱり良かれと思って本当に信じてね、はい、家族のことを思ったり、職場でしょうがなくとか、うん、たくさんの人たちがいるので、やっぱそこら辺のさじ加減がどうしても難しくって、なんかこういろんな方法を考えながら私たちも4年間過ごしたんですけど、うん、まあもういよいよ5月ってなると、この番組放送するのがちょっとおそらく年またがるかな可能性があって、はい、そうするとあともう数ヶ月で、はい、私たちもしかしたらいやもう可能性ありますよねで僕たちその1月にパンデミック条約っていう曲をリリースするので、うん、まあ、それも1月にリリースしてどうなるかってところなんですけど、現状ね、今のところ音楽の世界は言論の自由がまだ確保されているので、まあ、今例えば YouTube とかでねこういうお話とかするとバンされちゃう時代じゃないですか。でなんとね、まあ、あとねあれだって、ああそうなんですか、NG ワード、ね、白鳥監督が言ってた。そうなんですね、うん、じゃあやっぱり呼び起こしたくないんですね。そうなんで、それ聞いて、はい、最新の NG ワードはそれなんですって、はい、うん、ってことはやっぱり日本人が目覚めてもらっちゃ困るっていう人たちがいるんだなと思ってね。まあそうですね、はい、まあ、3S 政策ももともとそこから来てるし、まあ、やっぱり日本人の凄さに気づいちゃってるからこその政策なんで、
で非常にそのアメリカの昔、まあ、僕そのヒップホップが好きなのであの黒人文化とかにすごく興味があるんですけど、うん、アメリカも昔は黒人が5人以上集まったらもう逮捕とかそういう案件が時代があったんですよ。でこれって何のためかっていうと政治活動させないためなんですよ。だから人がね、あの人たちが集まると同じ思いを共有してしまうから。で現代のこれのその距離を取りなさいっていうのはもう本当に現代の黒人政策だなと思ってて、やっぱり人がこう集まって何かの思いで団結して動くっていうことをやっぱり一番恐れてるからそれを危険視するのかなっていうふうに思ってるんで、やっぱりそういう弱いところをついていくのが必要だと思うんで、やっぱり今の時代は団結が必要かなというふうに、うんうん、思います。本当だよね。なんかあるお友達はもう暴動を起こさないと止まらないよって言ってる、はい、そうですね、友達もいて、本当にそのぐらいの覚悟を持って日本人が集まらないと、それだってもうだいぶ人減ってるじゃないですか実際、はいはい、ね、あの地方なんで、はい、すっごいですよ。移住した時は救急車なんか通ろうもんなら、あれ 誰がどうしちゃったんだろうっていう感じの本当に珍しいことだったのに、はい、今毎日すれ違うね、うん、だから都心の方なんてねすごいですね。もうずっとなってますよね。圧倒的に増えたと思いますし、まあ、これはもう勘違いじゃないですよねっていう、うん、で実質も隠しきれない数字が、まあ、超過死亡数とかで、まあ、もう出てるわけで、そうそうですね。芸能人だってね、まあ、ニュース普通にテレビとかヤフーニュースで見てたらだいぶなってますよね、はい、だけどあの大臣は2億回打って死者ゼロって言い切ったんですからあの人は。しかもさ、この間のさ、あの記者会見変だなかった、あのほら、あの増税メガネの、ああもうなんかいよいよっていう感じなんじゃないですかねなんか突きつけられてますみたいな、はい、明らかにもう用済みなんじゃないですかね、まあ、僕の読みはやっぱりウクライナにお金出せないあの首相だから変えたいっていうのがアメリカの、うんうん、思惑かなと。でアメリカももう軍事費ないんで、じゃあどこがお金出すのって言った先に、まあ、ATM の日本が出すことになるのかなっていう、まあ、お金の使い方もおかしいし、まあ、戦後の GHQ にやられっぱなしで、はい、もう何年経ってるって感じだから少しはいいんじゃないかなと思うんですけど、ね、そうですね。だからもう目覚める、まあ、目覚めるのが無理だったらもう忘れる、これが一番いいと思うんですよねそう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 、うん、だから過去のことに引きずられすぎて、うん、そのもうその敗戦国根性みたいなのがついちゃってるんですよね、うんうんうん、悲しいけど、うんでさ、なんか本当よく考えたらさ、おかしいこといっぱい散りばめられてるのに、はい、なんかあのほら、だんなんていう、各家族も GHQ 政策に行ったでしょ、ね、和式、洋式便所もそうでしょ、うん、あとあの何、公民館がなくなったのもそうでしょ、はい、だからたくさんそうやってこう、戦後にね、戦前教育の時代にやってた日本人の良さをありとあらゆる日常生活からね、なくなって、なんだっけ、トイレは、はい、ここの骨が背筋がちゃんと体育座りとかもそうなんだけど、はい、背筋がこう日本人とこうなんていうのかこう筋が通るあの座り方とか歩き方を身につける習慣があって、うん、あれが良くないっていうんで体育座りが入って、うんはいはい、洋式便所が入ったんですって。そんなとこからと思って結構ね、ちっちゃい子も気づいてるんですよね。僕たちの曲っていわゆるリミックスって言って、うん、あの同じ音を使って自由にラップしてくださいっていうのを毎回やってて、で小学生の男の子がこの間その茶番ジャパンのリミックスって言って茶番ジャパンの音に乗せてラップして言ってきてくれたんですけど、かわいい、まあ、その先生に対する文句とかね、例えば女子には優しいのに男子だけに厳しいのおかしいとか、まあ、そういう小学生らしいことを歌ってるんですけど、その中に体育座りや姿勢が良くなる、それは本当は嘘で姿勢が悪くなる、すごい歌ってるんですよ小学生。すごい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 、はい、茶番ジャパンリミックスっていう風に調べてもらうと、レオガクくんっていうね男の子の動画が出てるんで、よかったらこの後見てみてください。そう、うん、ここにね、だってさ、その息子がの中学、はい、高校時代はコロナだったんですよ、はい、だからなんか通学も間引き通学っていうのクラスの半分が通学して、うん、次の日は残りの半分が通学、そんでもあったんですか。そう、席開けるために、間引き通学、そうなんだ、ね、そう、あのフィリピンの車みたいですねフィリピンの車はあの曜日によって偶数の車が走っていく人奇数の、そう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 、多すぎるから、多すぎるから間引き通学もうアホみたいなこといっぱいあったよね
でなんか高校の先生は夏休み明けにあのワクチンちゃんと打った人はーいって手挙げさせてとかね。うわそんなの大丈夫？だって僕だって緊急事態宣言の中にイベントやったんですよ。そしたら